今晩のおつまみなんかにいかがでしょうか。まず伊達市さんの方と夏に、企業マルシェをやらせていただいて、で今回石巻さんの方からも開催のお声がかかったので、ちょうどいいので西での開催ということを行いました。で前回も幕張と箱崎だったんですけども、非常に、社員からも好評だったので、今回もその2箇所で開催しています。伊達さんの時は放射能 の風評被害の払拭のためにということだったんですけども、実際に買ってくる社員を見ると誰も気にしてないと言いますか、やはり美味しいものを現地の方が来ていただいて売るとなると、安心して安全なんだということで安心して買っていただけるというのがあるので、それを一つ の市の方も驚きでしたし、私たちも驚いています。なんで1日の開催だったのっていうので、前回に2日間開催したので、やっぱりもっと来ていただきたいっていうのと、あとさっき言ったように安全なものを持ってきてもらえるのでっていうので、定期的にまた来てくださいっていう、また呼んできてくださいっていうのは何人かからリクエストがもうすでに届いています。東京にいる人たちは東北でもう2年前になってしまっているので、もうかなり復興が進んでいるのではないかということがあるので、いやそうではなくて、現地の方々に来ていただいてお話をしながら2年前を思い出して、それを引き続き継続して心に刻んでいくというのが大切だと思っています。ですのでこういうふうに来てもらって、現地の人たちともお話をして、おいしいものを食べて、でこれからも何かあるたびに伊達市ですとか石巻ですとかというところを思い出して、継続してこちらにいるものが支援をさせていただくことができればいいなというふうに思っています。かまぼこなどもございます。さあどうぞご利用ください。石巻の海産物を買ってください。たらこなんかですね、楽天ランキング1のたらこなんかにですね、どうぞご利用ください。あら今日はどうしたのなんて最初の方が求められている支援というのはやっぱり変わってきていると思うので、震災直後というのはもちろん労働力だしとかいろんなものが必要だったと思うんですけども、今はもうどれも経済復興の方が、支援の方が大切なのかなと思っています。まあいろいろありますけれども、その意味で今回のマルシェみたいに現金ではなくて直接支援がすぐにできるというところは社員にもしてもらいたいなというふうに思っています。でもちろん会社としてはその ICT を使っていろんなお手伝いもできればいいなというふうに、そこにうまくつながっていけばいいなというふうには思っています。